待てたジャグラー、お前に逃げ道はない。偉そうに言うじゃないか。俺一人にこれだけの警官を動員してエリまで出して。黙れ、抵抗すれば射殺する。いいだろう。ただし俺を撃てばお前らも全員ドカーン。撃てるのか。ダイナ、ダイナ、どっちに反応すりゃいいんだよ。さあお前さ、どういうつもりなの。あの流れでダイナマイト出すとこまでいいよ。たださ、なんでフルチンなの。何がしたかったんだ。どっちかでいいじゃん。ダイナマイトならダイナマイト、フルチンならフルチン。なんでいっぺんにやっちゃうんだよ。すげえ叫びづらかったよ。だからお前バーッて開いた時にダイナマイトチン爆弾魔、いや露出魔みたいになっちゃっただろ。しかもすんなりダイナマイトで叫ばせろよ。で撃てねえってなんだろこっちが。お前さ、すげえいっぱいつけてたじゃん、いっぱい腹に。下の一本の破壊力半端じゃねえからな。何ああいうことやんの。何でいっぺんにやっちゃったの。うん、いたよ。女性捜査員も大勢いたよ。悲鳴上げてる人もいたよ。うんうんうん。じゃあもうダイナマイトいらねえじゃん、本当にそっちで行きたいなら。今度はフルチンの邪魔をダイナマイトがしちゃってるじゃん。なんで両方やんだろう。お前さ、その場でしのぎのお前言い訳みたいなすんなよ。え、お前さ、昨日どういう気持ちでいたの。いや、だ寝る前、寝る前のお前の心境だよ。そのだから明日は警官隊に取り囲まれたらこのダイナマイトを切り札として使ってやるぜだったのか、明日は警官隊に取り囲まれたらこの下半身を露出してやるぜだったのか、どっちだよ。はっきりしろよ。お前の中に答えないのおかしいからな。え、じゃあ家出る前は準備はどういう手順でやったの。いや、だから最初からもう裸にダイナマイトやろうと思ってたのか、それとも服を着てダイナマイトをつけた後にあれこれもう一個いけんなと思った。はっきりしろ。お前の中に答えないのおかしいからな。いいか、人になんかこう物を見せる時っていうのはな、一番伝えたい重要なことが何なのか考えて、その邪魔になるようなもう入れちゃいけないんだよ。何でもかんでも詰め込めばいいってもんじゃないんだよ。例えば口で面白いこと言ってんのにこう変な顔までしたらウケなくなんじゃん。わかる、変なイケメン俳優とかやるけどよ。じゃあ例えばさ、じゃあ日食でな、日食見てんだよ、日食見てて今まさに太陽と月が重なるって瞬間に UFO までかぶってきたと思う。いらねえじゃんその UFO。 UFO 自体はすごいけど普通の空で UFO は見たいじゃん。わかる、わかんねえか。じゃあマジックショーでさ、なんかこう手品師が何もありませんよみたいなハットをまず見せます。でその後なんか出すじゃん。でそのただその出したのが時なの、どう思う。鳩でいいじゃん。で、うわ、出てき、いや、時、いや、でも出てきたこと自体がさ、いや、でも絶滅危惧種だね。なっちゃうよ、これちっちゃうじゃん。な、じゃあ例えばさ、大食い選手権でな、みんなバクバク食ってんだよ、人間技じゃねえみたいな量食ってんの、バクバク食ってんだけどさ、その食ってる食材がキャビアだったらどう思う。そこはもうホットドッグでいいじゃん。で、キャビアで行きたいんだったら大食いしちゃダメじゃん。わかる、わかんねえか、わかんねえやつだな。じゃあお前が例えばさ、バンジージャンプしに行きました。で、3、2、1、バンジーって押す係の人がお化けなの。これは私は今どっちで怖がってるんでしょうかってなるだろ。なあ、じゃあいいよ。お化けで言えばさ、じゃあお前が例えば肝試し行ったとする、廃墟かなんか行くんだよ。それで実際幽霊見んの、幽霊出てくんだけどマイケル・ジャクソンの幽霊なの。ふわっ、なふーわっ、マイケルだ。でも幽霊だから逃げなきゃ、でも光栄な気持ちもあるっつってこう、とどまっちゃうよ、こうな。で、どうしてもマイケル・ジャクソンの幽霊で行きたいんだったらもう肝試しのシチュエーションじゃないじゃん。音楽に行き詰まった人がこう部屋で一人いる時にふわーんっつってマイケル・ジャクソン出てきてなんか教えてくれるっていう、その方がいいじゃんな。
お前はそういうことやったんだよ。いや違うな、なんかもう違うわ。今例を挙げてみて分かったけど、お前がやった組み合わせが一番やばい。裸にダイナマイトが一番やっちゃいけない組み合わせだよ、この地球上で。ことわざなんじゃないですか、裸にダイナマイト。裸にダイナマイト、2つの強烈なインパクトを持つものを無理やり詰め込むことにより、どちらの良さも綺麗に損なわれる様っつって。まあそうなったらすげえけどな、お前開発者だから。俺もう正直途中まで嬉しかったんだよな、お前みたいなさ、なんかイカれた感じのやつ追っかけて、なんか俺すげえ刑事してんなと思って、体全部で刑事してんじゃんと思ってさ、なんなら逃げられてもいいとすら思ったからね。そしたら言えんじゃん、なんかかっけえこと、真の悪に俺たちは勝てないのかとか言えんじゃん。そうだね、おもういいじゃんそれ、お前も なんでそれ、私を殺せばお前もこちら側か、いいじゃんそれ。それもう言えてたよお前、あんなことしなきゃな。え、言ってたんだ。覚えてないわ、誰も覚えてないと思うよなあ。こうやって現にお前伝えたいこと伝わんなくなってんじゃん。そうだろ、お前はだから自分の首を自分のポコチンで締めちゃったんだよ今の面白いな、うん、いやほんと笑ってる場合じゃないよ。ほんとお前さ、今までなんだ略奪行為だの破壊行為だのいろいろやってきたじゃん。もう今回の罪に比べたら余罪に過ぎないよ。なんでだろうね。いや怒ってんじゃないんだよね、なんかイライラして、イライラでもないんだよな、なんつんだろう、もったいないなと思うんだよ。だってお前さ、俺らをあんだけ動かしたわけじゃん。ってことはさ、その道の才能を持ってるわけだよ。なのに変なことで人生を棒に振らないでほしいっていうか、まあお前は屋上で違う棒を振って人生棒に振っちゃった起点聞くだろいやほんと笑い事じゃないよ、ほんとに。もう残念だよ、なんかお前とは正義と悪のいいライバル関係を築いていけそうだなと思ってたんだよな。どことなく憎めない部分もあるし、ちょっと弟に似てるし、ただただ残念。泣いてんのかおい泣くなよ、泣くことはないだろ、分かった、言い過ぎたな、ごめんごめん。もう二度とすんなよ、じゃあな、裸にダイナマイトは禁止な、うん。でも今回のことは俺がもみ消してやっから、うん、大丈夫大丈夫、お前すぐ釈放してやるな、そうしようね、次頼むよね。腹減ったな、あ、カツ丼食う、お、うめえとかんで、あ、すいません、カツ丼2つお願いします。ええ、で1つ味噌汁つけてもらえますか。お前は鍋焼きうどん、カツ丼に鍋焼きうどんつけんだ、それ裸にダイナマイトだよ